はい、おはようございます。今日は9月の23日の金曜日、祝日です。今日から3連休が始まりますが、台風来てます。週末なんと台風来るというのはね、またかって感じですけどね。今日はですね、初島です。今日マンツーマンなんでね、ちょっと場所ですけど、今日は大丈夫かなと思って、ます。はい。で、明日はですね、やばいなって感じです。明後日はダメです。はい、そんな感じで今日は雨ですけどね、行っていきたいと思います。今日も一日よろしくお願いします。
お疲れ様です。金目で対馬12発射じゃ金目取れました。